ジャバザハットの真似ができるんじゃないかな。ああ確かに。ティム・ウォルシュです。私は玩具の考案者で、今取り組んでいるのは逆さにした顎にペイントする道具とカードゲームのセットです。宇宙人のキャラクターを私と娘たちで演じています。今考えているおもちゃにはフェイスペイントと撮影用の小道具がついています。子供たちが自由にキャラクターを作れるんです。トイフェアまでに試作品を仕上げますよ。サーカスに行った時のことを話して。見た目がちょっとヘンテコだからね。ありがとう。さあ顔洗って。トイフェアは毎年ニューヨークで開催されるおもちゃの見本市です。大手が何百万ドルもかけたブースもあれば、新入りが家を担保に入れて臨む3メートル四方のブースもあります。スリングリングはスリコの輪投げです。ブリングリングはスリコの輪投げです。これは楽しいだけでなく大笑いできるゲームです。このブロックの名前はクリックスベルギーセックス。トイフェアではとてつもないことがしょっちゅう起こります。この途方もない日本市には100万人が詰めかけ、次々と商談が進んでいくんです。大ヒットを生む会社がどこから現れるか分かりません。トイフェアとはこの業界にいればいるほど関係が深くなります。違う会社に転職しても集まるのはおなじみの顔です。それにみんなと仲良くなっておかなくてはいけない。次に会う時は商談相手かもしれませんから。私が最初に手掛けたのはチェスを進化させたキングスコートというゲームでした。実際におもちゃ屋さんでその商品を見つけた時は感激しちゃって、陳列されたゲームの脇に立って写真を撮ったほどです。涙ぐみながらね。トイフェアに初めて出店したのは1998年の2月です。用意した商品は5000個で一つとして売れませんでした。ネーミングはとても大切です。商品名はサムボールです。ジャンクボール、ゼビッツ、イメス、ヨモド、ブロウ。これはヤックルボール。5年から10年で年商1500万ドルを目指しています。イエーイ。すべて自力でやってついにここまで来ました。アップル2アップルは想像を超えたヒットとなりました。現在300万セット以上売り上げていますが、まだこれからです。サラダボール・ザ・ゲームは新しいパーティーゲームで、教材としても使えるんです。一番多く得点したチームが勝ちになります。今取り組んでいるプロジェクトはパチンコのスリルと虫取り網を操る面白さを組み合わせたものです。カンゴと名付けたこのアイテムは改良を繰り返してきました。そのうちフライングディスクが競技化したようにスポーツに発展するんじゃないでしょうか。私はこれはヒットするのを確信してるんです。娘は6歳の頃スキッパで、まるでサメの口みたいでした。私はふと子供時代、逆さにした顎に黒目を2つ描いて遊んだことを思い出したんです。これはビジネスとしていけると思いました。早速フェイスペイントを用意し、ヒレをかたどり、波の模様が入った布を娘の顔にかぶせて撮影してみたら面白くてね。 I love to swim. Do you like to swim too?好きだよ。Then come and join me.
もっと歯を見せて。口を開けてごらん。面白いだけでなく、へんてこなところが気に入っています。人間の口だと分かっていても、逆さまにすると全く別のものに見えるんです。テスト撮影は大苦戦でした。ロウで作ったヒレはライトの熱で温められたせいでぐちゃぐちゃになってしまったんです。軽くて簡単にくっつく子供用粘土に変えたので、今度はうまくいくでしょう。黒目があちこち動く目玉も偽物っぽかったので、人形用の目やカエルやサンショウウオの剥製に使う本物っぽいものを取り寄せました。しかし一番手こずったのはフェイスペイントです。色が剥がれてきてしまったんです。明日は専門家を呼んでいるので期待できます。ああ、そうだな。これぞまさしく、なんていうか。お風呂にいてもらっちゃ困るな。これをレイドと命名しようと思っています。地球へ侵入してきた奇妙な宇宙人たちは、その正体を隠すために、テレビに登場する B 級ホラーのキャラクターや、ピエロなどあらゆるものに変装してしまうという設定です。売り込みをかける前に、私の師匠のような存在のこの業界で最も有名な玩具考案者にこれを見てもらおうと思います。誰もルールなど知りませんでした。分かっていたのは相手チームより先に反対側までたどり着かなくちゃならないということだけです。とにかく順番通りに始めてみたんですが、10分後には全員が立っていられなくなりました。みんな笑い転げてしまってね。他人と際どく体を接近させることがこのゲームの魅力でした。ゲーム盤がテーブルの上にある必要はない。床に広げて人間を駒にして遊ぶこともできるんだと我々は悟ったんです。そこで新しいゲーム案を8つ練り上げ、ボードゲームで有名なミルトン・ブラッドリー社へ持ち込みました。会ってくれたのはメル・タフトという男性で、このゲームを気に入ってくれたんです。しかし会社の上層部をはじめ、彼が話をしたおもちゃ業界の人間はほぼ全員が大反対でした。あるバイヤーはこれをみだらなゲームと呼んだほどです。その時メル・タフトはこう言いました。このゲームはみだらじゃない、単純に面白いんだ。ミルトン・ブラッドリー社側が知らぬ間にツイスターはテレビの人気番組ジョニー・カーソン賞に取り上げられました。この時ゲストだった女優のエヴァ・ガボールがジョニーをマットに誘ってゲームをしたんです。翌日商品を置いてくれていた店には長蛇の列ができ、状況は一転しました。斬新なヒット商品は常識を打ち破ることで生まれることが多いものです。ツイスターゲームも間違いなくこれに当てはまります。このカードを見てもらって意見を聞きたいんですが。レインと会って手応えを感じました。面白がってくれたんです。でも最初動きのない写真を見ただけでは逆さにした顎だと彼は分かりませんでした。人の顎なんですよ。なるほど。逆さにして小道具を使い撮影しました。これはいいね。キャラクターが動かなくては話にならないんです。何としても動画で喋らせないと。インターネットには可能性を感じています。撮影キットを作れば面白い動画を子供たちでも作れるでしょう。新しい課題はネーミングです。これは顎だと分かるようにチンという言葉をどこかに入れる必要があるんです。新しい名前はクレイジーチンズにしました。ロゴマークは顎に見立てた大文字の A に目玉をつけ、笑った顔のようなデザインです。いい出来栄えですが、このネーミングが最終的な商品名になるかどうかは分かりません。
ツイスターも当初はプレッツェルという名前で考案されていましたし、あのフラフープだってウーピーフープという名称になるところでした。考案者によるネーミングが採用されることは稀なんです。夫がこう言ったんです。おもちゃを使って君が名前をつけてくれって。どうしたらいいのかわからなかった私はとりあえず辞書を手にしてこの動きにぴったりくるような言葉を探しました。そこで行き当たったのがスリンキーだったんです。船舶機械のエンジニアだった夫は造船所で海軍の船の試運転を行っていました。その仕事中にスプリングがテーブルから落ちる様子を見て、これを歩かせることができるんじゃないかとひらめいたんです。私たちは大学を出たばかりでお金がない上長男も生まれていました。なんとか売り込んで回ろうとしたんですが、スリンキーはただ置いておくだけではちっともその面白さが伝わらないので見向きもされませんでした。困り果てていた私たちを見て、フィラデルフィアの老舗デパートの担当者が売り場の隅に実演販売のスペースをくれたんです。夫は早速商品を持って出かけました。一つも売れなかったら落ち込むに違いないと考えた私は友人に電話して、1ドルあげるから私と一緒に行ってスリンキーを買ってと頼みました。デパートに着いた時、売り場の端に1ドル札を持った人々が殺到していました。なんと90分で400個も売れたんです。夫が最初のスリンキー製造機を作ったのは1945年の末でした。なんと今も現役で立派に動いています。スリンキードッグは可愛いおもちゃでした。ある日会社に電話がかかってきたんです。向こうがウォルト・ディズニー・スタジオですと名乗ったので、じゃあ私はミニーマウスよと答えました。するとジョン・ラセター監督が、そちら伺ってもよろしいでしょうかと聞くんです。そして実際に監督がスリンキードッグをトイ・ストーリーに登場させる許可をもらいに来ました。一緒に映画を見に行った孫たちは大喜びで、私も嬉しかった。夢のようでした。最初のスリンキーが世に出て注文が徐々に舞い込むようになってきた時、ヒットの手応えを感じました。でも問題は人気がどれくらい続くかです。私たちはこれを一時的なブームだと考えていました。でもとても息の長いブームになったんです。工場は今ペンシルベニア州のホルデーズバーグにあります。スリンキーは生まれたのと同じ場所で作り続けられるべきです。メキシコなどの海外に生産拠点を移すことはないでしょう。ホリデーズバーグがいいんです。1000年後もアメリカで作られたスリンキーで子供たちが遊んでいることを願っています。子供はみんなスリンキーを持っていなくちゃ。同じ感じで顎以外をうまく覆い隠すこともキャラクターをリアルに見せるコツです。私は継ぎ目のない背景にしたかったので、スパンデックスはうってつけの素材でした。刺繍用の丸い枠を試しましたが、一番大きいものでも画面に手が映り込んでしまいます。静止画像の背景を合成処理で作るのなら問題ないのですが、今回は動画です。そこで私はアルミの枠を自作しました。これにスパンデックスの布をきっちり貼ればきっとうまくいくでしょう。ハズブロ社への売り込み前の最後の撮影です。うまく撮らないと。求めているのは思わず声を上げさせる考案者です。目を通す玩具は年間1600、これまでの合計は1万個。私をうならせるのは簡単ではありません。ポイントは商品の長所をズバリ伝えてその場ですぐに見せることです。これも予想する中で最悪の結果になるマーフィーの法則ですよ。私も売り込み中におもちゃがバラバラになってしどろもどろになりました。
途中で車がパンクして遅れそうになった私はスーツを脱ぎ捨て、世界最大の玩具会社にジーンズと T シャツで売り込みに行くことになったんです。我々が審査するゲームの企画は年間15,000-16,000件、おもちゃ部門もほぼ同数です。それを3000件まで絞ります。長い説明は必要ありません。どんなコンセプトで何が売りで何がすごいのか簡潔に紹介してほしいんです。飽きるほど聞いた言葉でしょうが、これは第二のモノポリーとなる商品です。本当に？まだ聞いてなかった。そうですか。私が言いたいのは、少なくとも今日はね、モノポリーと同じくすでに存在している遊びを応用しています。モチーフは顎に顔を描くチンフェイスごっこです。なるほど。ご存知ありませんか？いや、残念ながら。こんな風に遊んだことはなかったな。仰向けになり、顎を残して顔を覆い、そこへ逆さまに目を描くと思わず笑い転げてしまうんです。ビデオをご覧に入れましょう。これは人間の本物の口です。子供たちはこうやって遊んでいます。これに手を加えてあげたらどうなるでしょうか？どうです？メインはこの変装キットです。これを使えば子供たちは思い思いのキャラクターを生み出し、自分たちで面白い映像を作ることができます。つまり自らキャラクターを作り出す創造性豊かな遊びなんです。さらに宇宙人による誘拐ゲームがベースの設定になっています。ポイントは人間の顔を遊びに利用する点です。質問していいかな？どうぞ。まず、これをブランドとして開発する意図は理解できるし、このキットを使うことで子供たちが遊びやすくなるという点も筋が通ってると思う。問題はこれが広く一般に受けるかどうか。自分で顎に装飾を施して横になりビデオで撮影するというのは少々面倒な感じがするね。我々が商品としてプロモーションするだけの販売数が果たして見込めるのだろうか。とても面白い案だと思うが、流行を作り出すのは非常に難しいよ。うちのような大手には適していないのかもしれない。むしろ規模の小さな会社で時間をかけて育てていくべきものだと思う。大々的な宣伝でヒットするような箱から出してすぐ使える手軽な商品を求める会社には向かないよ。おっしゃる通り、わざわざ寝そべって撮影することに煩わしさを感じる人がいるかもしれません。でも今は誰でも動画をアップする時代です。私はそこに方向性を見出しています。なるほど、結構以上かな。はい、ではこの書類にサインを。プレゼンの覚書だ。控えを渡すからね。はい、お疲れ様。ありがとうございました。こちらこそ、楽しめたよ。カズゴロ社から跳ねられた理由は理解できます。でもインターネットを使ったこの企画を通すにはそれなりの規模の会社が必要です。唯一の問題は私が精通しているカードゲームが二の次になっていることですね。この業界に入ったのは20年前、仲間とトライボンドというゲームを考案したことがきっかけでした。続いて作ったのがブラートです。2つとも現在はマテル社から販売されています。あの頃と比べればおもちゃ業界はすっかり様変わりしました。今では4年生の大学に玩具デザインのコースがあるんです。ロサンゼルスにあるオーティス美術デザイン大学は人気のおもちゃを作るあらゆる会社に卒業生を送り込んでいます。私はデボラ・ライア、玩具デザイン科の学科長です。小さな妖精たちがおもちゃを作っていると心のどこかで信じている人が多いんじゃないでしょうか。僕はおもちゃを愛しています。
自分の手で感触を楽しむことができるものは何でも好きです。子供たちの遊びに影響を与えられる仕事だということに大きなやりがいを感じました。講座の中にはおもちゃ会社から支援を受けているものもあります。例えば大学期は負ける社が車のおもちゃのクラスに資金提供する予定です。支援した企業が作品を採用すれば学生にも使用料が支払われますが、基本的に権利は大学に帰属します。テイラー先生はすごい人です。講義の初日に忍者タートルズを手掛けたって聞いて、私たちはみんな目を丸くしました。小さい頃遊んだおもちゃを作ったのはこの人だったんだって。私が手掛けたアクションフィギュアのシリーズはアメリカ国内で4億ドルを売り上げました。教えていてとても楽しいですね。学生たちの発想は予想もつきません。30年のキャリアを持つ私も初めて目にするようなアイデアが生まれています。作り手はこれが遊び道具だということを忘れがちです。買った人が一生大事にしてくれるかもしれません。できる限りの情熱を注いで作れば、プラスチック製のおもちゃからでも子供は多くのものを得るでしょう。今や玩具のデザインはほとんどがデジタル化され、すぐに中国などあらゆる生産拠点へ送られて、現地のエンジニアが作業に取り掛かります。デザイナーの思い通りになる反面、コンピューターを駆使する才能が必要です。ますますデジタル化されていきますから。おもちゃ業界を目指していた学生は卒業後全員希望通りの仕事に就いています。やりながら少しずつプレゼンのコツを覚え慣れていく感じです。自分の作品は自分が一番知っているし親しみがあります。企画を売り込むには作品を愛し、それを世界に知ってもらいたいと思えばいいんです。大学のすぐ近くにあるマテル社はもちろん、ハズブロ社、ビッグモンスタートイズ社など、卒業生はあらゆる大手玩具メーカーに就職しています。玩具業界の人間でアメリカ最大のビッグモンスタートイズ社を知らない人はいません。おもちゃを考案する最大手が業界の外ではほとんど無名であることにもどかしさも感じますが、構うことはありません。社内はコミュニケーションが取りやすいように設計されています。ちょっとした違いが青春の出来を左右する我々の仕事では、一人の意見が大きな意味を持ち得るんです。各スペースにはこのような長テーブルが置かれ、社員たちが誰でも自由にアイデアを語り合えるようになっています。型取りの作業です。手に持っているのはシリコンゴム。このカップに入っているのは試作品です。これにシリコンを流し込み、真空装置で空気を抜きます。これで型が取れますから、そこへ樹脂を流し込むと、試作品と全く同じ一体の部品が作れるんです。技術の進歩と常に歩調を合わせようとしてきた我々は、その努力のおかげで、まずまずの成果を収めてきました。我が社の製品の多くは最先端だからこそ売れるんです。録音スタジオではあらゆる音声を録音します。この音声をデジタル化し、コンピューターで処理して、おもちゃに喋らせるんです。これらの商品は皆ロイヤリティ契約で販売されています。卸値の数パーセントを使用料として受け取る形です。これまでで我が社最大のヒットとなったのがウノアタックです。これは今年の新作ティラノザウルスレックスです。この通り電動モーターで動きます。これも私たちが一から作り上げた製品です。ここに並んでいるものはいずれも数百万個の売り上げを誇っています。このファッションポリーの売り上げはおよそ10億ドルです。玩具考案者であると自分からは明かさないので、何をするの、どんな仕事と尋ねられたことはありませんが、誰もが憧れる職業の一つだと思います。これは不気味だわ。逆さまのフランケンシュタインよ。キャラクターをより綺麗に仕上げるにはフェイスペイントのプロやアートディレクターの力を借りなければなりませんでした。
ちょっと離れて。唇は見える。何より必要だったのは彼らの意見や反応です。血走った目にしてみたら。みんなでアイデアを出し合えばより良いものができてきますからね。ここの黒い部分を少しぼかせる。デザイナーたちが協力し、自由に意見を出し合いながらおもちゃを作っていくという手法は、2人の伝説的玩具デザイナーエディ・ゴールドファーブとマービン・グラスにファンを発しています。一般には知られてませんが、マービン・グラスとエディ・ゴールドファーブは名コンビだったんです。初めて会った時、マービンは私に鋳造の技術があることを知り、依頼するものは何でも100個作ってくれと言ってきたんです。私は妻に電話してこう言いました。もう苦労は終わりだ。100個単位で注文が来たとね。1回につき3、4ドルもらえましたから、当時としては大金です。でも結局、彼はちゃんと支払ってくれませんでした。私が彼に渡した最初の作品はトーキングティースです。陶器製の入れ歯ホルダーの広告を雑誌で見たのがきっかけでした。こいつは面白いと思ったんです。若い頃は入れ歯というだけでおかしく感じられるものでしょう。 Now, I do bring you the Battling Tops Championship. バトリングトップスは最初のヒット商品でした。アイデアル社が売却されるまでに、私がライセンスを与えた製品は59個です。Watson's top is closing in, and Connor's top is down. Watson's the winner. Get Battling Tops, the spinniest game ever from Ideal.大ヒットしたカープランクはアイデアル社から発売されたビー玉とスティックのゲームです。試作段階では竹ひごのバランスゲームのスティックを流用したんですよ。当時ビー玉の製造業者はこう言っていました。アイデアル社は最大の顧客だ。こんなお得意様はまたとないだろうって。ハッピーバースデー。この商品を広めるにはウェブです。ダウンロードできるムービーや電子メールのグリーティングカードを予定しています。そこで地元の喜劇俳優に参加してもらうことにしました。演じるときは唇が上下逆になることに気をつけて、メガネがこの位置にあるから下唇を突き出しすぎないようにね。少し頬紅を入れるわね。We're going to put your hand down. Okay. 感じはつかんだ。役になりきってる。That's right. I'm a boogie woogie addict. And I wear a wig. Look at me. I have wacky hair. And I have a nice mustache. I only have eyes for you.I am not an alien. No, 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 no. この変装キットで気に入っているのは、何の制約もなく自由な点です。子供は創造性を発揮し、自分だけのキャラクターで自分だけの動画を作ることができます。私も小さい頃はレゴブロックやマービングラスが作ったライトブライトといった自由なおもちゃが好きでした。このビジネスはマービンが生み出したんです。ミスターマシーン、サイモン、オペレーション、トスアクロス、ロッケン・ソッケン・ロボット、ティピット、グレート・ガール。マービンが道を切り開いてくれたおかげで、今の我々があるんです。みんな彼の影響を受けています。This is Mousetrap, a game in which building the trap is half the fun. You roll the dice, move your mice, build the trap.マウストラップはボードの平面の世界をプラスチックの部品を使い立体の世界へと広げました。これによってゲーム業界は一変したんです。事務所で私と一緒にいた時、新聞に載っていたからくり装置の漫画を見て、マービンはこう言いました。これをヒントに何か作れるんじゃないかとね。父が溝や穴があるゲーム盤を取り出し、テーブルの上に置いた日のことは決して忘れないでしょう。
興味を示さない私たちに父はこう言ったんです。これはサイコロを振って一つずつパーツを獲得しては罠のからくり装置を組み立てていくゲームなんだ。結局その試作品で私たちは5時間ぶっ続けて遊んでしまいました。仕事場には異なる鍵がいくつも付けられていて、一部のエリアにしか入れない人もいれば、どこにでも出入り可能な人もいました。マービンの中では秘密主義とサービス精神が共存していたんです。商品となるアイテムを大切にするあまり、ブリーフケースに手錠をかけて自分の手から離れないようにしていたこともありました。彼は明らかに常軌を逸していた。私が4歳くらいの頃、安全ピンをコンセントに挿したことがありました。火花が散りビリッと衝撃を受けて床に投げ出された感覚がオペレーションを作り始めた時蘇ってきたんです。原型になったゲームがこれです。ピンで刺していく穴が大きなものから小さくなるにつれ、難易度が上がっていく仕組みです。穴の口にピンが触れてしまうと、これがこのゲームの売りです。私はこの箱とピンのゲームをマービンの会社へ持ち込みました。彼はオフィスで背もたれの高い豪華な椅子に座っていましたが、とても小柄だったので私は気づきませんでした。彼は私の好きな喜劇俳優のメル・ブルックスに生き写しだったんです。そんな彼を目の前に自作のゲームを手にした私は不安と恐怖でいっぱいでした。彼がピンを手に取り、いくつか穴に差し込んでみて、これだけかと言ったとか、ブザーが鳴ったんです。バッテリーをパワーアップしていたため、ピンはショートして溶けてしまいました。それを放り投げ、彼はいいねと声を上げたんです。私は500ドルの小切手に加え、学校を出たらうちで雇ってやろうと約束までしてもらいました。そこで卒業後、意気揚々と彼を訪ねてみると、君を雇うことはできないと言われたんです。私はがっくりして、オフィスは後にしました。このゲームの面白さはプレイヤーの反応です。だから大きなバッテリーとブザーを仕込んだんです。ショートした時に小さな稲妻が走る感じ、出来栄えには満足でした。オペレーションの工場を訪問した日は最高でした。私が近づくと職員たちが拍手で迎えてくれて、ゲームが一から作られていく工程をこの目で見ることができました。時を経てもオペレーションは売れ続けて、映画のトイストーリーやシンプソンズなどのテレビ番組にも取り上げられました。ある時、自分たちが満ち足りていることに気づいたんです。パパはマービングラスに騙されたと家族に言われても、それはどうかなと答えています。私は家族から愛されて十分報われていますから、オペレーションにまつわるあらゆるものをコレクションし、形見として残すことが私の願いです。インチワームのアイデアは会議室で生まれました。 3,4 人のデザイナーとマービンで幼児用の乗り物を考案していたんです。馬でも車でもないと検討していた時、私が虫はどうだろうと言ったんです。すると仲間がシャクトリムシがいいと乗ってきて、2つのスプリングが前後にスイングする構造で話が進んでいきました。私はそれを見て、それじゃあ安定しないと忠告したんです。飛行機を自作した時の経験から、こういったものには一枚の板バネを使うのが一番だと知っていましたからね。早速作業場で板バネをこしらえて、これならうまくいくぞと見せてやりました。
デザイナー同士が啓発し合い、創造性と物事を推進する能力を高めていく空気が、マービン・グラス&アソシエーツ社には溢れていたんです。航空業界で連邦航空局が推進している危機管理対策の一つに CRM があります。これは飛行中、情報、機材、人員などコックピットで利用しうるものは全て有効に使うことを目指すものです。我々が多くのヒット商品を生むことができたのは、まさにこの手法を取り入れて誰もが情報を得られる状態にあったからです。ある女性にどんなおもちゃを作ったんですかと尋ねられた時、一番気に入っているのはライトブライトだと答えました。すると彼女はこう言ったんです。子供の頃大好きだったってね。職業な話をするとワクワクしますよ。昔そのおもちゃで遊んだことがある、よく覚えてるよ、あのコマーシャルが好きだったなんて言われてね。これは自分が作ったんだと語れる商品が今も店頭に並んでいるのは喜ばしい限りです。またトイフェアが近づいてきました。今回は数社にアイディアを売り込む予定です。基本的にはフェイスペイントに重点を置くつもりですが、サババ社用にはトレーディングカードとフィギュアを用意しています。サババ社は様々なカテゴリーにブランドを打ち立てる戦略に立てていますからね。このヘンテコな宇宙人の地球侵略というアイデアは絶対に子供に受けると思うんです。サババ社への売り込みには出来のいいフィギュアが必要です。粘土細工は子供の頃から得意なんです。今日はトイフェア2日目。全然期待してなかっただけに注文をたくさん受けてワクワクしています。これは成功への第一歩ですよ。私と同様ここに出店する人たちは皆自分の商品の良さを確信しています。でもその大半はトイフェア開幕中に自信を失ってしまうんです。これは当初カンゴという商品名でした。ラケットの袋がカンガルーをイメージさせるからです。私はボールにも何か名前をと思い、アボリジニの言葉でフクロモモンガを意味するジュービとネーミングしました。なんて発音するのと尋ねてくる人もいます。そこから会話が広がっていくんです。なんて読むのとか、どうやって遊ぶのとかね。少なくとも話題にはなりますよ。このアントファームは一箱のパッケージの中にアリの飼育基本体と証書のカードが入っています。これはアリの引き換え券でね、住所と氏名を記入して送れば瓶入りの生きたアリが郵送されてくるんです。子供たちは大喜びしますよ。何しろ送られてくるのが瓶入りの生きたアリですからね。私が12歳くらいの頃、おばからもらった広口の保存瓶に土を詰め、そこにアリを入れて動き回る様子を観察したものでした。そういった記憶はずっと心の中に残っているんです。私は木製のスタンドを作りました。それが原型になったんです。絵の得意な姉がそこに納屋やサイロなど農場の風景を描いてくれました。それがアントファームという名の由来になったんです。大体のおもちゃは2年ほどで廃れていくものですから、これも同じだろうと思っていました。それが50年も生き残ったんです。こんなロングセラーになろうとは想像もしていませんでした。販売数が2000万個を超えたのは少し前のことです。今も世界中で年間およそ50万個売れています。アリには長年本当にお世話になりました。3人の子供を大学へ行かせることができたのもアリたちのおかげです。今はサババ社への売り込みに集中しています。クレイジーチンズの開発は2年目に入りました。これほど時間をかけて取り組むのは初めてです。それについ最近マテル社が私が考案したトライボンドとブラートの製造中止を決めました。その分の収入を補わねばなりません。勝負の時なんです。
今日はありがとうございます。サババ社にはいつも感服しているんです。さて、私が持ってきたのは第2のフリスビーとなる商品です。ただ売り上げについて言ってるんじゃありません。既存の遊びのパターンを元にしているので、成功の下地ができているんです。このゲームの土台はこれ、顎に顔を描く新フェイスごっこです。新フェイス好きだよ。笑える。サババシャっぽい。子供の頃にやりました。やったよ。みんな経験があるはずです。 YouTube にも3000本以上の動画があります。時間をかけて自分で撮影しているんです。もっと手軽に楽しみたいと思う人は多いはずです。まずはこちらをご覧ください。顎に顔を描く既存の遊びをレベルアップする方法をお見せします。気に入ったね。僕は本音を隠しておけないタイプなんだ。顔を覆って顎に目玉を2つ描いただけの単純な遊びを小道具で演出します。すごいな。確かにこれ新フェイスだ。一つ三つやるだけでも面白いよ。素晴らしいよ。グリーンスクリーンを使えばどんな背景でも合成できます。なるほどね。これはすごい。いかがでしょうか。素晴らしい。以上が前置きです。問題はこちら、変装キットになります。いいね。これを使えば子供たちは自由にキャラクターを生み出し、自分たちで面白い動画を撮ることができるんです。なるほど。しかもユーザー生成コンテンツです。確かに YouTube のように自分でデザインし撮影しアップロードするわけです。アップ先としてクレイジーチンズ .com という URL も設けています。これこそインターネットの次なる波です。全くその通りだね。今はネットの世界全体が信じられないくらい進化してるし、活気づいてこれは非常に面白いと思うよ。こちらは10分もあればできるカードゲームです。このような画像から宇宙人グループを作って他のプレイヤーを誘拐します。ザ・ドッグはご存知ですよね。もちろん。これを人間の顔に置き換えてヒット商品が作れないでしょうか。グリーティングカードとか。できるね。カレンダーとかウェブ配信、これなら何でもいけるだろうね。3D のクレイジーチンズです。なんだ好みだ。ここにいる連中はみんな見つけだろ。これはどうでしょう。フィギュアを作ってきました。すごいな。ここまで用意してきたんだ。うまいよ。いいねこれ。よかった。何よりサババ社らしい感じがするよ。襲われるね。これならグローバルに展開できるだろう。日本で受けるかどうかは正直わからんよ。フランス人はどうだと思う。面白くなるぞ。サババ社にぴったりだと思ってましたが、これで着用服にも作れます。携帯が鳴ったらピエロがやばいぞ。うわ、めっちゃ出るんです。柔らかい素材で作れば握ったり投げたりして遊べるおもちゃにもなる。量販店でサババ社のコーナーを見てこんなものも。クレイジーチンズの関連グッズコーナーです。やられた。うちのやり方を踏襲してる。トレーニングカードは$3.99、フィギュアは$4.99、これは$9.99で、こちらが$14.99。挑戦に値せよ。このやり方は実にうまい。いいものを見せてもらった。素晴らしいでしょ。ありがとうございます。とてもいいアイデア。よく考え抜かれてる。今日はありがとう。クレイジーチンズの件は残念ながら見送らせてもらいます。申し訳ない。フリーランスの玩具考案者が売り込みに成功するのは10回に1回くらいでしょう。サババ社が比較的早く返事をしてくれてよかったです。次のトイフェアの準備ができますからね。これから数社に売り込みます。フロリダのペンサコーラへ出向いてスリートイフ社の社長と会いました。気に入ってくれたんですが、オーストラリアに帰国後却下。その後トロントへ行きスピンマスター社を訪ねましたがダメでした。売り込みの席では受けが良くても社内会議で却下されるケースは珍しくありません。
フェイスペイントのつながる社のウェブミーティングでは25万ドルの投資は必要という理由で断られました。このプロジェクトに取り組み始めて2年半、8社にクレイジーチンズを売り込んできましたが、あれもこれもと手広く見せるやり方では商品の魅力よりリスクが目立ってしまうことに気づきました。契約の目処が立たぬまま3度目のトイフェアが迫った時、私はカードゲームなどの派生商品を切り捨てフェイスペイント1本に絞り込んだんです。連絡を終わって逆さにした顎のキャラクターを見せられた時、長い間忘れていた遊びの記憶が蘇り大笑いしました。そしてトイフェアこそこれを売り出すのにふさわしい舞台だと思ったんです。クレイジーチンズはこのトイフェアから世界に向けてデビューするんです。リサーチとミーティングを重ね商品開発を進めていた時、クリスマスにミッコがサンタクロースに扮したんです。ウェブで検索すれば何十万件もの人それはありふれた光景でしょうが、しかし人間が笑い転げながら何度も何度も自分でサンタの格好をしたがる様子を目にして可能性を感じました。我々はクレイジーチンズのウェブサイトを立ち上げました。この見本市は新たな領域へ踏み出していくための足がかりとなるでしょう。これは新フェイスブックを始めるのに必要なものが揃った基本セットで、目玉や水性のフェイスペイントも入っています。このおもちゃがヒットするかどうかは分かりません。でも面白いことは確かです。それが一番大事なんです。この業界で商品が当たるかどうか見極められる人間はいません。実際珍妙なものが爆発的に売れることだってありますからね。だから絶対という言葉は禁句なんです。絶対売れないと断言した翌週にそれが流行っているかもしれません。